はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学国語助動詞丸6をお送りします。でこれでね、助動詞シリーズが6本目で、今回主役がね2つあって、まず1つがますです、これねについて取り上げる。でもう1個がた、この2つの助動詞について取り上げます。全く別物なんですけど、で全部ねポイントも含めて問題が7問ありますので、できそうな子はねぜひ動画を止めてやってみてください。でちょっと確認してもらって、分かんないのがあれば今からね説明しながら穴埋めやっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ねポイントの方からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で今回ですね、ますとた2つのものを取り上げるので、ますに関する問題は青で解きます。でたに関する問題は赤で書くっていう感じで色分けをしていくので、まあ、ちょっとそんな感じでね見といてください。ではますがまず何かっていうと、これもですね結構イメージはしやすくって、結論から言うと丁寧です、意味としては。でも普段使う時に、例えばほにゃららしますみたいな感じでますを使うと丁寧な意味になるよね。だからそういった意味で丁寧な意味を表すと。で助詞と助動詞のほにゃらら形に接続します。でこれをね覚えておきましょう。ますは連用形です、ね、これに接続します。で次がたで、個人的にはたの方が出題されます。結構出るたは。でなんで出題されるかっていうと、意味がね3つあるんです、ね、ますとか丁寧だけなんですけど、でたは意味が3つあって、これ必ず覚えましょう。過去ね。で次が完了で存続です。でそのそれぞれが何かっていうのはここの問題でやりますので、まずね言葉を覚えてください。過去、完了、存続、この3つがあります、他に関してはね。で要言と助動詞のほにゃらら形に接続すると。でこれは同じですね、連用形に接続します。いいかな。まずこれがポイント。で表をね完成させていきましょう。ちなみに今回ますに関する問題これで終わりです。特にありません。こっちこれたなんでね、全部だから、ますに関しては連用形に接続すると。で丁寧な意味を表す、そして表ですね。でまず未然が2つあって、ませとましょです。いいね、ませましょです。で次は連用形、まし。で、終始、連帯が、ますますですね。で、最後ね、家庭か。家庭が、ますにれがつきます。ますれだね。で、最後、命令。これね、ものによっては一つしか書いてないところもあると思うんですが、ちょっと一応ね、2個書いておきます。ませと、ましです。これが、ますの活用の表になると。で次が「た」ですね。で「た」に関しては連用がありません。ちょっと珍しいですけどね、連用がない。で命令もありません。で終始連帯は同じく「た」「た」なんで、未然と家庭さえ固めれば大丈夫と。いいね。でまず未然、ここが「たろ」です。「たろ」ね。で家庭、これが「たら」です。いいかな、まあ、これが表になると。で、まあね、こっちももちろん大事なんですが、今回の主役はここです。次の傍線部、た、4箇所ね、引いてあります、たが。で、それの意味をポイントの中の3つから選ぼうと。つまり、過去、完了、存続から選んでください。というふうになってます。で、これはですね、まあ、個人的なやり方を言うだけなので、もちろん他の先生のやり方とかを採用しても構わないです。で、個人的なやり方は存続から探します。俺はね、存続から。で、書ける場所あるかな？この辺行こうか。あのね、存続はキーワードがあって、ほにゃららている、ほにゃららてあるっていうのを当てはまれば存続なんです。ちょっとルールがあるんですけど、で例えばですけど、じゃあこのたの部分、一応書いてみようか。ている。で、一応てあるも試してほしいんだけど、僕はちょっとているだけでいくね。ている。ている。本番書かなくていいからね。こんなん時間もったいないからね。で、それで読んでみる。昨日はとても寒かっている。おかしいね。袋に入っ
っているお菓子をもらった。これ意味としては通るね。先週妹は海に行っている。これね、ちょっと後で説明するけど、一瞬読んでてん？いけるって思うんですけど、ダメなんです。でこっちもね、たった今帰ってきているところだっていうことで、これですね、テイルが当てはまるの実はこれだけです。もちろんテアルも試してほしいんですけど、どっちかが当てはまればいい。テイルかテアルかね。で、なんでこれダメか。ここさ、例えば海に行っているだけだったら意味通りそうなんだよね。普通日本語としてはおかしくないと。けれど、これ先週の話をしてるのに、先週妹は海に行っているっておかしいでしょ。意味が通じなくなる。てか元々ある意味と変わってるからね。だからテイルがこれは当てはまりません。元々の意味が変わってるから。で、これもたった今帰ってきたところだ。もう帰ってきたんだよ。なのに帰ってきているところだっておかしいじゃん。意味が変わってしまう。だからこれはダメなの。でも袋に入ったお菓子をもらった、袋に入っているお菓子をもらった、これ同じだよね。どっちで読んでも意味が変わらない。だからテイルが OK になります。なのでテイルを当てはめて元々の文章の意味と変わらなければ、それが存続になります。これが個人的な存続の探し方ね。で、残りは過去と完了でしょ。で、これはね、完了から探します。で、完了に関してはもう簡単です。今終わったかどうかが大事。今終わったものは完了になる。いい。で、残って読んでいくと、昨日はとても寒かったんです。今寒かったわけじゃないよね、これ。先週妹は海に行った、これも今行ったわけじゃない。でもこれはもう書いてあるけどね、たった今帰ってきたところだ。今帰ってきた、今終わったんです、そのことが。だから今そのことが終わったってやつが完了になります。で、残りが過去っていう風に解くと結構他は解けます。で、毎回毎回ね言ってるけど、もちろんイレギュラーなパターンもある。これで通用しない時も出てくるんですけど、まず他に関して、よくわかんないなって思う子なんかはぜひ存続から確かめる。で、過去と完了は今終わったのかどうか、そこを確かめて今終わったことは完了になる。で、残り物が過去という風に区別するといいかと思います。では、今回は中学国語助動詞丸6をお送りしました。今回はね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、まだ続くんだよね。次回が、次はね、うと酔う、そして舞ですね。ちょっといろいろ取り上げていきますけど、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。